源頼朝の勝ち名乗りの起承始めについてお話しします。1189年10月20日、一条義康の使者が陣ヶ丘に到着し、後白河上皇が源頼朝が行った奥州藤原氏征伐のための出兵を追認した1189年9月1日付の宣旨を源頼朝の陣営に届けます。1189年10月22日、源頼朝一行が陣ヶ丘を出発し、洪水事情、現在の岩手県紫波郡紫波町、走り湯神社、現在の岩手県紫波郡紫波町、二日町向こう山、あ、向かい山を経由して、クリア川の柵に入ります。1189年10月23日、工藤幸光が岩手郡の領地を与えられ、地頭に任ぜられます。1189年10月25日、源頼朝が奥羽両国の省庁、多部見などの公文書の捜索を命じます。しかし、同月2日の藤原の泰衡による放火により、すべて燃えてしまい、残存していませんでした。そこで清原実俊、そして清原の実政の兄弟を召し出し、新たに絵図を描かせて、多部見を作成し直しました。1189年10月30日、源頼朝一行が平泉へ向けて栗谷川の柵を出発します。藤原秀衡が建立させた無量光院、現在の岩手県西岩井郡平泉町平泉花立を巡礼しました。1189年10月31日、源頼朝が伊沢郡鎮守府に鎮座する鎮守府八幡宮、現在の岩手県奥州市水沢桜川宮の内を参詣し、起承始めの儀式が執り行われます。線香のあった千葉常胤、そして畠山重忠をはじめとする御家人に所領があてがわれました。千葉常胤は陸奥国の行方郡、宇陀郡、亘理郡、伊宮郡、岩木郡、宮城郡、黒川郡の地頭職に任ぜられました。そして畠山重忠は陸奥国のどこかの地頭職に任ぜられました。場所は不明です。1189年11月2日、源頼朝が奥羽東寺のために葛西清重に対し陸奥国の奉行を命じます。陸奥国の御家人の源への言い分は、すべて葛西を通すことも合わせて通達されました。葛西は今度の勲功、朱に抜群との理由で、伊沢郡、岩井郡、牡鹿郡、江差郡、気仙郡、そして沖田、現在の岩手県一関市大東町、そして木の実、現在の岩手県一関市藤沢町の所領を拝領しました。1189年11月4日、源頼朝が平泉周辺の郡の検非違使を完了して、乱行をやめ、財家を糾弾することを命じます。1189年11月6日、捕縛されていた藤原の元就と3名の息子は鎌倉に召されます。1189年11月7日、源頼朝が1062年10月11日の、衣川の戦いの旧跡を訪れます。1189年11月8日、源頼朝一行が捕虜を30名余りを残して放免し、鎌倉へ向けて出発します。以上です。